立憲民主党神奈川県連政調会長の篠原剛でございます。皆様、どうもありがとうございます。今日からいよいよ、この横須賀市におきましても県議選が始まりました。この間我々は、この灘晴美さんと、しっかりと力を合わせて、頑張っていきたいと思っています。どうぞ皆さん、野田さんに、皆さんの力添えをよろしくお願いします。野田晴美さんを、お願いをさせていただく理由はですね、まず第一点、立憲民主党は多様性を、そして女性の活躍を、しっかりとやらなければいけないという政党であります。ご承知のように横須賀市議会は、県議会はですね、今、男性ばかりで女性の議員がいません。日本が非常に女性の議員が少ないというのは、ご承知のようにですね、もう先進国の中でも一番低い、そういった国であります。で、今ですね、この少子高齢社会の中で、この本当に、例えばですね、中学校を持っているお父さんお母さんも、この共働きでやってる方が多いわけですよ。で、半数以上の方がですね、まあ、横浜の横浜市でも、もう共働きみたいになっていて、そういった中で、じゃあ女性の声が、これもちろんですね、生活のお話ですから、女性の声がしっかりと届かなきゃいけないという時に、男性の立場ばっかりでこれが物事が聞こえてしまうというふうになれば、ちゃんとした県議会の運営がですね、偏ってしまうということになりますので、ぜひ野田晴美さんに、県政に女性の声をということで、皆様にお願いをさせていただいております。で、野田晴美さんは、このですね、横須賀においていろいろと地域活動をやっていらしております。で、そういった中でですね、我々は草の根の民主主義を訴えている政党であります。まあ、自民党、公明党はですね、この今自公政権の運営を見ましても、上から決めたことを皆さんに、押し付けて従わせて、そして国民の皆さんの声を聞かないまま、本当に将来に負債ばっかりをつけ回して残していくという、今だけ良ければ良い、自分だけ良ければ良い、もう今だけ彼だけ自分だけみたいなですね、本当に末期的なこの今の日本の政治の状態を作っている方々です。で、我々はそれに対してしっかりとボトムアップで、私たちは民主主義国家でありますから、民主主義国家っていうのは国民の皆さん、県民の皆さん、そういった市民の皆さん方が、皆さんの声がしっかりと政治に形として届く、そういった政治をやっていくというのが大切であります。その時に大事なのが、やはり皆さんの声を、地域で活動してきました、市民の活動をしてきました、いろいろと声を聞かせていただいて、今回その皆さんから今でいただいたお声を、今度は市政と力を合わせて県政で、私たち国と一緒に力を合わせて、下からいろんな意見をいただきながらやっていこうということであります。で、そういった中で、この野田晴美さんが女性であり、ボトムアップで下からの草の根の民主主義を支えていく、そして野田さんはですね、民間でも非常に活躍をされた女性のリーダーであります。ですので、本当に急に立ってどういうことじゃなくて、日本のこの社会経験の中、経済活動の中でしっかりと物事を作って残してきた、このお力がある方ですので、まあ、日本の、この今の、これまで の経済の状態も分かってるし、これからどういったことをやっていかなきゃいけないかということも分かってるし、で、おそらくこの横須賀からどのようなことをすればですね、横須賀の優位性を生かして神奈川県政をより良くすることができるんだということも、やっていただけるんだと思っています。ですので、地元のことも分かってる、地域の声を聞ける野田晴美さん、そして女性のリーダーとして、これまで長い間活躍をされてきた、そういった経験のある、実力のある、実行力のある野田晴美さん、そして女性としてのお声を届けていただけるという、何よりも本当に大切な、この今我々もクォーター制とか言って、女性の議員の増やす皆さん増やしましょうよ、偏ってますよといったところで先頭になって改革をしていただけるのが野田晴美さんだというふうに思っています。ですので、皆さんに野田晴美さんのお力添えをいただきまして、横須賀からこの女性が一人も県会議員にいない、ですのでこの横須賀から野田晴美さんを県議に押し上げていただきまして、そしてまっとうな政治を、神奈川県中から我々は今声を上げて、80名のですね、今回統一地方選挙で候補者をお願いをさせていただいております。私も神奈川県の選挙対策のですね、準備をする委員長をやらせていただきましたので、そういった中でお話もさせていただきました。もう人物はしっかりしてます。
この方に任せていただければ問題はありません。そして今のこの県政見ればもう申し訳ないですけれども、もうなあなあでですね、もうなんて言うんですか、本当にもうこの中で戦ってですね、このいろんな意見を議論して戦わせてやってるってことが本当にあるんでしょうかと。まさか、そういうことじゃなくてですね、まるで談合のような政治をしているとは私は思いたくないですけれども、そうじゃなくて、この真っ当なですね、新しい風を、この今の硬直化した横須賀の神奈川県政が硬直化してますから、この神奈川県警の県政の機械の硬直した状況の中にですね、風穴を開けていく、そのためにはやはりそれだけの経験と覚悟と、また女性としてのですね、このお立場を持って、そしてしっかりとこの情熱もあるですし、まあ覚悟もお持ちですし、まあ信念もずっと貫いてきて、これまでリーダーとしてやられている経験がありますから、そういったものを生かしていただいて、この今回の9日間に情熱をかけてですね、頑張っていただきたいと思います。頑張ってください。はい、野田さんがこの町で県議になっていただくことはとても大事なことだと思っています。そして野田さんが県議になっていただくことで神奈川県議会が活性化します。そして神奈川県議会が活性化すればですね、もう日本の中でも、まあ、この、東京もう関東の中でも一番中心のうちの一つですから、どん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 とこの我々の神奈川から、いろいろと広げていくことができる。そうすれば立憲民主党の政治というものがですね、この神奈川から、全国に広がっていき、でそういったことをしていただけるためにはやはり皆さんの力が必要ですので、どうぞ皆さんに一緒にお育てをいただきますよう。野田晴美さんです、どうぞよろしくお願いします。今県議会には女性の候補が女性が一人もいないんです、この横須賀では。これはやっぱり女性の声が届かないですよ。やはり我々立憲民主党はそういう女性の皆さんの活躍できる社会の作りというのも本当に大事だと思うし、でその女性の皆さんが活躍する仕組みのですね、支えるための支える仕組み作りを今この我々立憲民主党は政治の中でもやっていかなきゃいけないと思ってますので、どうぞ皆様には女性の方だけじゃなくてですね、もう本当に世の中半分女性ですけれども、男性の方にもですね、今のこの野田晴美さん、立派な方ですので、本当に、力添えいただけますようお願いを申し上げまして、私からの、ご挨拶をさせていただきます。野田さん頑張ってください、一緒に頑張りましょう。頑張って、篠原剛衆議院議員、本当に貴重なご挨拶ありがとうございます。はい、皆様こんにちは。私立憲民主党公認候補予定者の横須賀市政担当の長島大地と申します。本日県議会議員選挙始まりました。今ポスターなどにも貼られているように、女性の議員として出馬する方は今回野田晴美さんだけとなっております。今までの現職の5人は今回野田さんが出なければ無投票で当選する運びとなっていたんです。それを野田晴美さんは危機感を持って、これじゃいけないと、しっかりと選挙をして民意を反映させなきゃダメなんだと、大きな決断大きな決意を持って今回県議会議員選挙に出馬する運びとなりました。そのような大きな覚悟を持って挑むからこそ、これからの任期は絶対安心して市民の声を預けられる先、私はそう考えております。また短い期間でしたが、この1ヶ月ほとんど野田晴美さんと共に活動をしてまいりました。野田晴美さんの姿はしっかりと自身が行動して、自身が皆さんに伝えて、しっかりとお伝えする、そのような思いや誠意が本当に伝わる方なんだなと思いました。チラシ配りでもボランティアの方にやってもらうのではなく、自らお声かけをしてお渡しする、そして演説の際も手を振っていてくれた方、そしてお声をかけてくれた方にはしっかりと向き合ってご挨拶する、握手する、そのような市民に向かって本当に熱く思いを持っている方なんです。
そのような方じゃないとこれからの社会って変えられないと僕は思うんです。先ほど篠原さんからもお話があったように、今は上で決めてそれが下に流れてくるだけの政治なんです。それを立憲民主党は下から上に上げていく政治、市民の皆様の声をしっかりと政策に反映して形にして、そして届ける、そのような政治の仕組みを作っていきたいと思っています。市民に根ざした草の根の政治、それをしっかりと市と県で、そして国政で共に連携して、横須賀市を、神奈川県を良くしていきたいと、私は野田晴美さんと共に活動していて感じました。そして野田晴美さんであればしっかりと横須賀市民の声を県に届けることができます。今回唯一の女性候補です。女性の声もしっかりと聞いてくれます。そのような方を県政に送り込みましょう。そして横須賀市を、神奈川県を絶対に良くしてもらいましょう。野田晴美さんの覚悟を絶対大事にして、これからの活動を頑張っていただきたいと思います。野田晴美さん、絶対に神奈川県政、そして横須賀をよろしくお願いします。私からのコメントは以上です。ありがとうございます。皆様こんにちは。立憲民主党野田晴美です。よし、皆さん、政治は一体誰のためのものですか。私は一部の議員と大企業、そんな気がしてなりません。政治とは私たち一般市民が幸せになるためのものです。ですがこの数年、年々さまざまな事件が増え続け、今皆さんテレビをつけるとご存知のように、虐待やさまざまないじめ、そして私の周りでも DV で苦しんでいた女性がたくさんいました。そんな辛い現実が年々増えているんです。それも若い女性の自殺も増えているんです。なんでこんな日本になったんですか。平成になって、当時はバブルで日本は経済がとても華やいでいました。もちろん私もその恩恵預かりました。そのおかげで世界30カ国私は旅をしてきたんです。そういった中で、いわゆる先進国ではない後進国、ケニアのマサイ族の村にも泊まりました。ペルーの先住民族アリゾナではインディアンの方たちとも触れ合い、当時の日本の経済発展と、あ、同じこの地球の中でこんなに格差があるんだとしみじみと私は痛感したんです。そして日本に戻ってきた中で、私自身が何かそういった人たちの少しでも助けになればと NGO、NPO などに関わっておりました。それが30年前です。そういったさまざまな海外支援活動を通す中で、皆さんご存知の8年前ですね、あの大きな地震、東北の大震災が起きました。まだ記憶にも新しいと思います。今月のことです。3月11日、誰もが心を痛め怯え悲しみました。そして私は当時、あ、何ができるんだろう、またふと思ったんです。そしてとりあえず現地に行こう、行ってみたら、やはり皆さん仮設暮らしでほとんど部屋に閉じこもってる状況なんです。あ、これでは元気な人もどんどん心が病んでくる、そう感じた中で、私は女性の自立支援のプロジェクトを立ち上げました。それが8年前です。それから5年間でしたが、毎月仙台の東松島という仮設です、そちらに毎月この横須賀から通いました。片道7時間です。大雪の中、もう正直事故るんではないかという恐ろしい目にも遭いましたけれど、このように今無事に立っております。そういった中で5年間ですが、関わっていく中で、やはり女性が元気になることが、だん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 地域も家庭も明るくなっていくんです。それだけに女性のエネルギー、女性の力はとても大事なんです。ですがその
東北の震災8年経った今、まだ4万人が仮設暮らしなんです。実際私は仮設に寝泊まりしていました。本当に辛いんです。冬は寒くて、夏は暑くて、そして隣の声はもう筒抜けなんです。そういう仮設に1ヶ月2ヶ月いや5年8年いたらどうなりますか。普通の人でも心が病み、精神的に参ってきます。日本だけではありません。そういった震災は世界でもいろんなところで震災は起きています。被災者もいます。ですがそういった防災の研究者から日本は何て言われているか知っていますか。日本の常識は世界の非常識。全然まだまだそういった手が及んでいないこの日本、先進国と言えるんでしょうか。そこで私はこの日々の危機感から今回この神奈川県政横須賀地区に手を挙げました。皆さんご存知ですか。この横須賀地区は現職の男性が5人、それも無投票の当選で、そういった現実があったんです。そんな状況で何も変わらない。私はすごい危機感の中で今回挑戦したんです。ですが政治の経験ありません。正直言って他の県議会のような方たちのような政治の世界にもどっぷり使っていないので、逆にしがらみないんです。ですから私たちは皆さんの一般市民の声、女性の声を県議に届けたいんです。皆さん政治なんて誰がやっても一緒さ、そんな思いありませんか。そんな風に思っていたら本当に変わらないんです。一人一人の一票、それがこの横須賀を変えていくんです。どうか皆さん、この立憲民主党が掲げる真の草の根民主主義、それこそ私は今までの活動と共通する思いで共に戦っていきたいと思っています。そしてさまざまな人たちが暮らすこの世界、社会、多様性を認め合う、私の周りにもいます。不登校で学校に通えない子どもたち、そういった子どもたちの過ごす中で学校に通えない、それだけで小さくなっている、それはおかしいです。フリースクール、そういった制度もきちんと認めるような制度、逆に虐待の子どもたちを個人で運営している知人がいます。そういったことをやっている方が経営に運営に苦しんでいるんです。おかしいじゃありませんか。そういったことを一つ一つ変えていきたいんです。私たちができることはまだまだあります。皆さんが4月7日ぜひ投票してください。先日国連の発表でもありました、皆さん国民の平和のランキングよくありますよね。それ日本は何位かご存知ですか。58位、それも年々下がっているんです。そして上位の国は女性議員が多いという共通点。私は男性議員が悪いとは言いません。でもこの世の中は男性と女性、この2人が手を取り合い、お互い違う感性やさまざまな視点、共に語り合い手を取り、そして本当に私たち市民が望んでいることを作っていくことが必要なんです。男性だけでは偏るんです。どうか皆さん4月7日の選挙には立憲民主党野田晴美をどうぞよろしくお願いします。そして議員を、女性をもっと議会に作っていきましょう。そうすれば横須賀は変わります。さまざまなエネルギー問題、今世界は注目しています。ゴミ問題たくさんあります。私はこの横須賀を誰もが望む自然エネルギーの街にしていきたいんです。もちろんすぐには変わりません。ですが皆さんがそういう思いになれば変わっていくんです。私はそういった国も見てきました。昨年ブータンに行った中で、ブータンは皆さんご存知のように経済発展よりも国民一人と一人の幸せを願おうと国王が決めた国です。そこで私は学校にも行き、
過疎化した村にも行きました。そこでの活動はやはり教育の問題がとても大きいということを私痛感しています。今の日本の教育制度すぐには変えられません。ですがフリースクールそういったものを神奈川県で認定するような形を作ればもっと一人一人の個性も感性もそういった持続可能な社会を向けるそういった意識が子どもの頃から作れるんです。そして過疎化した村ではもちろんインフラなど整っていません。本当にこの日本はそういった意味ではいろんなものが満たされています。ですが満たされていない人たちが皆さん手を取り合って村の中で自給自足をしていこうという小さな始まりが起きているんです。ですから私はそういった始まりをこの横須賀からそして神奈川県へと作っていきたいんです。必ずできます。みんなが望めば。どうか皆さん女性を感性をそして女性の視点をこの県議会に作りましょう。よろしくお願いします。今日は篠原議員も応援に駆けつけていただいております。ありがとうございます。